はい、マリンステーションキッチンです。はい、はい、料理してます。はい、こっち側は大丈夫。あっち側は壁がちゃんとしていて、台風のシャッターもあるし、こっち側は大丈夫です。はい、そんな感じです。みんな料理作ってるんで、まあ今回は大したことなさそうですね。はい。おいしそうやね。美味しそうな料理作ってる。はい。はい、それでは現場からは以上です。